海の日を迎えた今日、東京湾晴海ふ頭で船のイベントが開かれました。イベントではアイドルグループの STU48 が活動する日本初の劇場専用の船が公開されました。また自動車を運ぶ船の内部を見学できるツアーも行われました。ドライバーがわずか10センチの間隔で1台ずつ自動車を止めていく場面では、訪れていた人たちが車と車の間隔を覗き込むように確かめていました。